ブンブンハロー YouTube。 今日はヒカキンを真似て紹介してみました。カワイファイターのタッキーです。アロハ。で、今日はじゃじゃん、お菓子をたくさん買ってきましたが、お菓子の紹介をしていきたいと思います。こんなにも買ってきました。楽しみにしてください。で、今日はね、うさぎちゃんが3体いるんですけども、たまたまね、ウォールマート歩いてたらね、半額で売られたので買ってきました。と、3日前がね、実はね、イースターでね、イースターはね、日本語でイエス・キリストの復活祭を意味しています。で、このうさぎっていうのは子供をたくさん産む繁栄ね、イースターの象徴として、実はウサギがあると言われてます。で、私はね、ウサギ可愛いのを買ってきました。で、名前を付けたいと思いますので、この下にコメント欄があるんで、なんか素敵な名前思いついたら書いてください。じゃあ、お菓子の紹介をしていきたいと思います。で、その前にこちらね、例がありますけど、それで実際かけてみたいと思います。例はね、ハワイに訪問してきた人たちを歓迎する意味があって、で、贈られる花です。で、今の時期は卒業式シーズンなので、たくさんスーパーマーケットに行くと花が売られています。で、例が売られます。で、それにちなんで、このキャンディーとかチョコレートの例も売られていて、こうやってかけることができます。その中でもこれハリボーっていう海があります。で、今日はスーパーでですね、全部でね、7種類あるんですけど、その中でもアルファベットのハリボーと、このコーラのサワー、ね、酸っぱいハリボーを買ってきました。で、アルファベットのレターのハリボーです。で、せっかくなので、こちらは、かわいいハワイツアーにちなんで、かわいいっていうアルファベットを作っていきたいと思います。じゃあ、早速開けていきます。じゃあ、まず、かわいいハワイの K を出していきますね。K。これは何？あれ？ E ですね。出てくるかな？ R。Y、 あ、もうあんまり出てこないから、一気に出しちゃおうかな。じゃじゃじゃん、かわいいが出てくるかな。あ、 K がない。ちょっとあれないですね。まあそうですね、全然で、ちょっと全部出してみようかな。はい、完成 しました。ちょっと K がなかったんで自分で作ってみちゃいました。それ以外はね、ちゃんとありました。どうですか？かわいいツアーでできました。わーい、こんなね、まさかできるとは。あ、怒っちゃった。自分で作った K が、まさかこの作った K がそれだけ怒っちゃうなんて、神様がいたら怒ってるんでしょうか。はい、続いて M&M です。これね、お土産用にすごくいいんですけど、1ドルでね、売ってるんですね。で、そしてまとめパックの、じゃじゃん、あるんです、ここにね、お菓子がね。で、中早速開けてみたいと思います。あー、きつい。あ、開いた。うおー、こんな感じになってるんだ。じゃじゃーん、ね、これを置いてみましょう。ほら、スニッカーズ。お腹がついたらスニッカーズって、私日本書いてないんだけど、まだその CM あるのかな。 M&M もあります。これピーナッツ入ってるやつですね。で、このね、トゥイックスっていうのがなんか日本にもあるって聞いて、食べたことないで、これちょっと食べてみたいなと思います。じゃあ、いきます。じゃん、あ、すごい、なんか
ちょこちょこしてますね。じゃあ食べてみたいと思います。あ、なにこれ、キャラメルが入ってるんだ。うん、スニッカーズのトリックスバージョン。うん、おいしい。なんかね、あのキットカットも実はハワイに売られてるんですけど、あの日本のキットカットよりね、あのハワイのキットはやっぱ甘めなんですね。全体的に甘めに作られてるんですかね。はい、最後に今日はマウイスタイルのポテトチップスです。で、これは ABC ストアで買えるんですけども、サイズは小、中、大、3種類あります。これ小さいの買ってきました。で、味も3種類あるんですね。オリジナルと、オニオンとベネガーがあります。じゃあ早速食べていきたいと思います。じゃあどっち食べようかな。オニオンじゃなくてベネガーにしようかな。またオニオンにしようかな。ちょっと優柔不断でごめんなさい。じゃあオニオン揚げてみたいと思います。うーじゃーん、はい、開きました。オニオンの匂いがプンプンする。美味しい。そう。うん、サクサクって美味しいですね。で、こんな感じで片揚げポテトのような硬さになってますね。で、すごいなんかポテトが硬いです。うん、美味しい。なんかやっぱオニオンの香りが漂ってね、あのマウイにはオニオンがねたくさん取れるって有名な話なんですけど、やっぱりそのオニオンを使ってるっていうので美味しい。すごい香ばしい味がします。でね、あのポテトチップスいろいろ食べたことあるんですけど、なんか高級感が味わえる美味しいポテトチップスですね。なんかあのリピーターになっちゃいそうです。私喉乾いてきたな。なんか飲み物でも飲みたいな。あ、わあ、じゃじゃーん、コカ・コーラが出てきた。これね、オレンジバニラ、日本にあるかわかりませんけど、アメリカで、ね、見つけた、ね、珍しいコカ・コーラです。飲んでみたいと思います。あ、大丈夫ですね、ゆっくり開けたんで。じゃあちょっと飲んでみたいと思います。ん？あ、なんか薬の味がする。なんか小学校の時になんか風邪ひいた時になんかね、あの熱覚ましの粉でなんかオレンジの味とかなんかいただいたことがあったんだけど、母親からその味と同じ味がする。なんかオレンジとバニラがくっついて薬の味がする。味はまあ悪くもないし、めちゃくちゃ美味しいってわけでもないかな。でもあのちょっと珍しいので飲んでみたい方は飲んでもらってもいいかもしれないです。今回はこのお菓子たちを紹介しましたが、実は第2弾もあるんでお楽しみに。マローハ。視聴ありがとうございました。ハワイハワイツアーではインスタグラムをやってます。結構フォロワー多いです。あとツイッター、フェイスブックと LINE もしてます。あとウェブサイトもやってます。いっぱいハワイの情報載せてます。で、好きなように自由にツアーが回れて、好きなように自由にツアーが行けます。で、あとはハワイハワイツアーのアメブロもやってます。調子がいい時はハワイランキングベスト5に入ります。結構ハワイの情報載せてるんでチェックしてみてください。ハワイハワイツアーの
YouTube もチャンネル登録してね。登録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 